毎年8月、函館港祭りで行われるイカ踊り。市民がイカにちなんだ歌に合わせて練り歩く函館の夏の風物詩です。津軽海峡に面したこちらの道路はイカ漁船の明かり、イサリビが見えることからイサリビ通りと名付けられています。マンホールに道路標識、看板や郵便ポストも鮮度抜群、地産地消、函館選手イカダベスター、ここに解禁。ご当地ヒーローまでもがイカ。函館の街はイカで溢れています。そんな町の代名詞が今危機に瀕しています。去年6月から始まった今シーズンのスルメイカ漁、コロナ禍からの回復で需要の高まりも予想され、地元は豊漁への期待を寄せていました。町おこしみたいで、やっぱりこれがないと活気が出ませんよね。量がいっぱいあって腹いっぱいみんなが食べれたら、これが幸せなことになると、それを願ってます。ところが函館市によりますと、卸売市場での今シーズンの生鮮スルメイカの取扱量はおよそ317トンと最盛期のわずか28分の1、統計が残る2005年以降で過去最低を記録しました。このまま減少が続けば、イカの町函館を名乗れなくなる日も近づいています。イカの町函館のブランドを底支えしている漁師からも、先行きの見通せない状況に不安の声が上がっています。函館で40年近く続けるイカ漁師、若松純一さん65歳。漁期を2ヶ月以上残した去年11月には漁に出るのをやめたといいます。11月20日とか15日とか出たり出ねられたり、しければ休んだり、なぎだらちょっと出てみたり、行って終わりますと帰ってくったり、取れねばね、商売なんねえから、ね、漁師にもなんねえからさっさと帰ってきて。そもそもなぜイカの不漁は続いているのでしょうか。産卵場で生まれた子供が北に上がってくるときに、どうも途中で死んでしまっていないということが起きている。考えられる不漁の主な要因は2つ。1つ目は、対馬海峡付近で生まれたイカが日本海を北上中、海水温が高くて生き残れないケース。2つ目は、東シナ海で生まれたイカが太平洋を北上する際、7年ほど前から続く黒潮の蛇行により津軽海峡までたどり着けないケースです。さらに、数年前まで顕著だった北朝鮮や中国による乱獲も資源が減少した要因として考えられています。専門家は、太平洋側を北上するイカについてはまた戻ってくる可能性があると話します。過去にも、1990年代にもありましたけれども、この黒潮の蛇行が解消したりしますと一気に回復する可能性があります。ただ、イカ漁師の若松さんからは、諦めにも似た本音がこぼれます。お先枕でない、将来性ないもんね、もう。元には戻ないと思う。ダメだと思った方がいい、ダメだと思った方が無難だと思うよ。うん、もうたくさん取れるって考えない方がいい。もうイカの不漁をバネに、新たな取り組みを行う水産加工業者もあります。今年で創業110年の老舗加工業者、小田島水産。国産のスルメイカを木樽で発酵させる昔ながらの方法で作る塩辛にこだわっています。
10年以上前はですね、サキイカも製造したんで、その時は15名以上はいましたんですが、まあ、だんだんイカも取れなくなって、もともと塩辛だけだったんで、塩辛を、まあ、一方に絞って、やっております。規模を縮小したことで、現在の従業員は8人と、最盛期の半分以下に減りました。そこで始めたのは、直売店での飲食サービス、その名も塩辛バルです。飲食スペースがあるこの建物は明治時代に建てられました。壁や柱はすべて木でできていて、味わいのある雰囲気となっています。直売所では試食をサービスとして行っていましたが、ご飯やお酒と一緒に塩辛を食べたいという客の声を受けて、おととし8月に始めました。工場で作っている10種類の塩辛と松前漬け、白ご飯と味噌汁がついた食べ比べセットが人気で、ビールなどのお酒も飲むことができます。子供は工場見学メインで、私たちは試食メインで来ました。いろんな種類食べれるのはどうですか？いや、すごい魅力的ですよね。試食販売に来てるみたい食べていただいて、そしてそれが美味しかったということで、今度はそのが直売店の方でまた買っていくっていう、まあ少しそういういい循環にもなってきてるのかなっていう感じがしております。函館市の魚にイカが制定されてから35年、町のシンボルが深刻な不漁にあえぐ今、イカの町としてのブランドをどう続けていくのか、正念場を迎えています。スルメイカ漁のシーズンが終わった2月、早朝にもかかわらず家を出る若松純一さんの姿がありました。ボランティア、ボランティア、半年遊んでれば体なまっからね、手伝いに行くんだ。この日向かったのは函館市中心部から1時間近くのところにあるトドホッケ港。週に 3,4 回程度、知り合いの刺し網漁の手伝いをしています。雪が降り、荒波が打ち寄せる足場の悪い船の上で、慣れた手つきで網から魚を外していきます。普段本業がイカ漁だと思うんですけど、こういう漁をしてたらどうですか？いや、面白いけど俺大好きだね、こんなの。イカ漁なんかもイカしか取れねえもんだもの。それもそのイカも取れなくなってきたし、これほら何でもかかるっけさ。これ映像メバルだし。イカの不漁にも負けていられないと、真冬の海にたくましく漁に出る漁師の姿がありました。